めっちゃ綺麗だもん、川。でかいじゃん。木を好きなんだやっぱり。パス的と。あれで7歳だから。顔出してくるんや。そうだね。20年から30年の間ぐらいって言われてるので、かなりの年なんですね。だからちょっと見た目がね、手がこうみすぼらしいような感じにはなってますが、結構ね、ご飯もいっぱい食べてきてます。で、真ん中の大きなカゴの中にいるのが二頭有地の大きい方が金柑ビー。2012年の5月に生まれたんですが、大阪の三崎公園という動物園で生まれました。ちょうどね、この日金柑日食がしたらしいんですね。で、金柑っていう名前がついたらしいんですね。王子動物園にね、その香川県の動物園から、ナマケモノが来てたんですが、オスしか残ってなかったんですね。メスのナマケモノも欲しいなって思ってたら、ちょうど大阪のこの三崎公園っていう動物園のナマケモノがもらえるということで、2016年今年の3月にやってきました。でね、タンベっていうナマケモノかドンコっていうナマケモノか、どちらのナマケモノと一緒にしようかなって考えてたんですが、来て1ヶ月ぐらいでね、朝来るとお腹の中にちっちゃいでもどもど動くものがいます。それがね、まだ名前つけてないんですけど赤ちゃんなんですね。4月の29日、昭和の日に生まれました。ただね、その金
金柑親のお母さん、金柑っていうのは初めて出産したんでどうして育てていいのかわからなかったみたいで、結構ね背中の方にいたりとかしてね、お乳をなんかやってるような感じがなかなか見られなかったんですね。赤ちゃんをねちょっとお母さんから離して、体の様子を見るとね、手のとこにもちょっと傷があったりしたので、もしかしてこれお母さんがうまく育ててくれないのかなって思ってたんですね。ナマケモノっていうのは最近割とね、千葉の方の動物園とかその三崎公園っていう大阪の動物園なんかで少しずつ増えてきてるんですが、まだまだねやっぱり数が少なくて、もし、お母さん育てなかった時はどうやって育てたらいいんかなって考えたんですけど、どうもねヤギのミルクっていうのが体に合うらしいっていうのが分かったので、生まれたその当日に、ヤギのミルクなんてなかったので慌てて買いに行ってもらってね、で用意はしたんですが、ちょっとごめんね開けてあげてねしたんですが、一日経つとお母さんの金がものすごく落ち着き出してね、赤ちゃんもちゃんとお腹に抱くようになったんですね。怠け者っていうのはお乳がね胸のとこに2つあるんですが、そこにもねちゃんと赤ちゃんの顔がいてて、耳をねそばまで近づけるとチューチュー重いですね。はい。